はい。みんな、今日は、くしゃみの理由という面白いお話をしましょう。さて、突然のくしゃみ、もしかしたらみんなも経験があるかもしれませんね。でも、くしゃみってなんで出るのか知っていますか？それは、体の中に入ってくるちっちゃなホコリや花粉、そしてちょっとうるさいと感じた刺激物から体を守るための仕組みなんです。そう、くしゃみは、体がちょっと危ないって教えてくれるんですよ。例えば、花粉やちっちゃなホコリが鼻の中に入ってきた時、体はそれを外に出そうとするんです。それで、くしゃみが出ちゃうわけです。ちなみに、くしゃみをする時って、鼻から風のような音がキュッて聞こえますよね。あれは、くしゃみの力で外に出した空気だよ。さあ、思いっきり楽しい思いっきりのくしゃみをしよう。みんな、くしゃみってちょっと不思議で、びっくりするけど、実はすごく大切なことをしているんだって知ってた？くしゃみの理由、今日は教えて終わり。ありがとうね。